アだけが開きますので、運転時のすぐ後ろのドアボタンを押してお降りください。なお、ドアを閉める際は、後ろのお客様に十分お気をつけください。無人駅でお降りの際、乗車券、運賃、整理券は、列車が止まりましてから運賃箱にお入れください。整理券は、運転時にお入れください。駅になり、列車とホームの間に段差や隙間のできるところがありますので、お降りの際には足元にご注意ください。次は、カスタニアに止まります。まもなく勝場区やです。列車の一番前のドアだけが開きますので、運転時のすぐ後ろのドアボタンを押してお降りください。乗車券、運賃、整理券は列車が止まりましてから運賃箱にお入れください。整理券は運転時に置いてください。お降りのお客様は列車の一番前のドアまでお進みください。また、お降りの際は足元にご注意ください。